今日も一日お疲れ様です。どうもエリカです。今日は沖縄県の美ら海水族館に行ってきました。見て見て、集合体のジンベエザメめっちゃでかくない？ 2,3 メートルか4メートルぐらいはありそうだよね。でかい。美ら海水族館には2万匹の生物が生活しています。その中で今回はエリカのお気に入りの生物を紹介します。次はチンアナゴ。可愛くてね、癒されました。ちなみに東京スカイツリーの水族館にもチンアナゴいるので、もし気が向いたらぜひ会いに行ってみてください。マナティ、もうこれもね、可愛すぎてめっちゃ癒されました。顔に注目してみてください。めっちゃ可愛いんですよ。あ、可愛い可愛い、もう家族にしたいと思ったぐらいめっちゃ可愛かったの。可愛い、最高。おじさんだっておじさん。ウミガメ、実はウミガメを生で見たのは初めてなんです。クラゲ、私生きてるクラゲ初めて見たんですよ。中2の時、広島県宮古島に行った時に死んだクラゲが海に浮いてたの。やっぱ生きているクラゲは美しい。みんなは水族館の生き物の中でどれがお気に入りでした？私はそうだね、やっぱマナティかな。柔らかいスポンジの上になんか石が乗ってる感じ。次回は沖縄の海で遊んでいる動画を投稿します。ぜひ遊びに来てね。では皆さんの幸せも今日も願ってます。バイチャー。